자, 다음으로 넘어가겠습니다. 거기서 다시 로딩. 그치, 1억이지. 1억이지 뭐. 孫悟空、どうだ。正直言って今度の敵、勝てると思うか。見てもいねえのに分かりっこねえさ。やってみてから答えろ。약속의날파파의타운에서미지의적을물리쳐라어이쪽으로하는거아닌디그래도신나계속이어져그만가南の都の南西9キロ地点먹고가고싶었는데제트로브未来から来たトランクスが告げていた約束の日約束の場所に集まった戦士たちを最初に迎えたのは人造人間を一目見に来たブルマとブルマが抱きかかえていた一人の見知らぬ赤ん坊だった赤ん坊の名はトランクスベジータとブルマの間に生まれた子供であるそのことを知っていた悟空以外のみんなは赤ん坊に驚いていたが人造人間が現れるであろう時間が迫り空気が張り詰めていくそして悟空たちが警戒する中突然町の方からジェット戦車들한테청첩작을안들린거죠그러니까ブルマが너무한거아니냐ベジータ의의중인가쪽팔리니까街中で爆発だ人造人間の仕業なのかダメだここからじゃわからないどういうことだまるで木を感じなかったぞ木が없지이것들아 そうか人造人間だからだだから木なんてないんだなんだとどこだどこにいる木を感じないのであれば直接目で探すしかあるまいよしみんな散って探そう発見したらすぐみんなに知らせんだご飯はさっきの爆発に巻き込まれた人たちを助けてやってくれはい予言された予告된습격인조인간출현人間現る行くぞくそー人造人間はどこだトランクスのやつらの写真でも見せてもらえばよかったな。かっこ開けに。どこ？ロッキー。あ、ここにピッと伸ばそう。感じられねえっていうのは思ったより厄介だな。へへ。ジェットメダル없나？あ、ジメダル없나？見せてくんのがわかんな。メダル많이필요한데。今が目的ならとっとと出てきやがれ。クリリン。そっちはどうだ？ダメだ、悟空。そうか。見つけたらすぐにみんなに知らせてくれ。他のみんな見つけられたんか？天津飯。そうか。オラもだ。もっと他のとこも探さねえと。決めたよ。どこにいる？あんなことない。どうだピッコロ見つからんな気をつけてくれよ大きな毛が乱れ減っていくおヤムチ바로당한거야환장하겠네ヤムチャ
또 쓰러졌어. 이게 게로잖아. 야무차 아마도 익히테루. 센조 사키인 도코니 오이테 키치마타 카라 츠레테 이테 타베사시테 쿠레. 와갔다. 貴様らが人造人間か。不思議だ。それにさあな。そうしよう。待て、ここじゃ犠牲がでかい。誰もいねえ場所に移ろう。おめえらもいいな。誰もいない場所へか。いいだろう、好きな死に場所を選べ。孫悟空。なんで孫の名を。お前たちもわかるぞ、ピッコロ、そして天津飯だろう。わけは後で聞こう。行くぞ。혹시또로딩이니아니구나대신어마어마한프레임이다 로딩해야되네마침내인조인간들이그모습을드러냈다오공은그들과싸우기위해황야로이동했다길을지니지않은그들의힘은어느정도일것인가그래서얘네들은그래도싸울만했던것같은데17호18호가문제잖아16호16호가좀개사기로근데오라たち의名前を知ってんだ。お前が壊滅させたレッドリボン軍の人造人間だから、悟空の名を知っていてもおかしくはないな。いい加減にしろ、孫悟の場所にしろ。대충싸워이제。なぜ？いいだろう、孫悟空。天下一武道会の時も、貴様が我がレッドリボン軍を滅びいかにすれば。オラへの恨みか。そうだ。貴様のせいでドクターゲロだけが残った。まるで貴様自身が。バカを言うな。私はドクターゲロの作り。ドクターゲロは死んで、あ、この世にはもういない。なるほど。そんな必要はない。一番肝心なことを調べ忘れちまったらしいな。何？致命的だったな。ほう、19号でも十分。あ、そう。あ、そう。スコアセットか。じゃあ、さすがに。じゃあ、離れてますね。その強さを見せてもらおうかな。한국이랑토사이랑공지못하는구나이제클리어너무쉬운데뭘맞지도않았어孫悟空はなぜか勝負を焦っている。すでに全力に近い飛ばし方だ。それなのにあのざまは何だ。吸収した。孫、気候派の類は撃つな。こいつら手から気を吸い取るぞ。気を吸い取る？冗談じゃねえぜ。おい、そんなやつ様子が変だぞ。まさか未来から来たやつの言っていた
心臓病が発症したのか。なんだって、もう薬で治したんじゃなかったのか。俺やご飯と一緒に修行していた時はまだ発症していなかったはずだ。くそ、まさかこんな最悪のタイミングで発症するとは。아약을미리먹어놓지왜그러시아니아까아침에이상있었는데그때먹지견적이안나오네이거이걸베지터가처리하던가맞네존멋カカロットを倒すのはこの俺の役だ。貴様らガラクタ人形の出る幕じゃねえ。아역시베지터지베지터さっきはあっちの方ですごい気を感じたけど今は弱まってる。戦い終わったのかな。ご飯、クリリンさん、イヤムチャさん、お二人ともどうしたんですか。俺が人造人間にやられてクリリンに先頭で助けてもらったんだ。残りの先頭も持ってきた。早く悟空たちと合流しよう。あそこだ。お父さん、悟空。どうやら未来から来たやつが言っていた。心臓病を発症したらしい。そんな誰かこいつを家に連れて行ってあの時受け取った薬を飲ませてこい。俺が連れて行こう。情けないが俺が一番役に立ちそうにないからな。대신넌느리잖아。貴様の相手はこの俺だ。20号、どうか私にベジータを始末させてください。まあよかろう。その代わり、残りの4人は私がいただくぞ。ベジータが제일맛있긴하겠지。貴様らは噂ほどとんでもない玉じゃなさそうだ。そうかな。貴様の戦闘データはすでに知り尽くしているのだぞ。計算だけでわかるもんじゃない。俺たちサイヤ人はな、知りたいもんだ。人造人間でも恐怖に怯えるのか。もしたベジータさんもスーパーサイヤ人に。俺はただひたすら強くなることを願い特訓を繰り返した。そしてある時俺は自分の限界に気づいた。その自分への怒りで突然目覚めたんだ。スーパーサイヤ人がな。何に変化したところで所詮我々人造人間にはかなうものではない。やつの薄ら笑いをす。おい、サオちゃん、スーパーサイヤ人となった俺にかなうものなどいない。さあ行くぞ。확실히길이차이가난다초보공이랑초보공은4000대였는데뭔개짓거리야. 아, 何をしても無駄だ。貴様ら痛みを感じないんだろう。ラッキーだったな。
어, 여기서 더 할 수 있어? 기폭이 되네, 얘는? 나이스! 어? 이걸 못 막았어? 나이스! 잡았다. がスーパーベジータのビッグバンアタックだ。역시ビッグバンアタックじゃ。존맛다。3분ベジータ의위력。일단요번화녹화마칠게요。